今日の授業は動詞です。書く、書きます。書く、書きます。書く、書きます。書きます。ひらがな、ひらがなを書きます。カタカナ、カタカナを書きます。絵を書きます。日記を書きます。を書きます。ひらがなを書きます。カタカナを書きます。絵を描きます。日記を書きます。読む、読みます。読む、読みます。読む、読みます。読みます。を読みます。本を読みます。雑誌を読みます。新聞を読みます。Eメールを読みます。ハリーポッターを読みます。今日のまとめ。書きます。絵を描きます。日記を書きます。読みます。本を読みます。雑誌を読みます。新聞を読みます。Eメールを読みます。ハリーポッターを読みます。書きます。読みます。書きます。書きます。読みます。読みます。今日はここまで。またね。